ブルーインパルスという名称を聞いたことはあるだろうか？昨年度、新型コロナウイルスに従事する医療関係者への感謝の意味を込めて、東京の空を飛行した航空自衛隊のアクロバットチームだ。正式名称は、宮城県松島基地第4航空団に所属する第11飛行隊。航空祭や国民的な大きな行事などで、華麗なアクロバット飛行を披露している。現在の目的は、航空自衛隊の存在を広く知ってもらうこと。各地のイベントに出演することで、普段は自衛隊機を見ない方にも、興味や親しみを感じる機会になっていることだろう。国産機を高度な技量で操縦し、整った編隊の形を維持して迫力ある飛行をするアクロバットチームは、その国の経済力と技術力を表している。国産機の開発・製造は、産業の発展度合いを、パイロットの操縦技術は、国の空軍力を示す。日々の訓練を積み重ね、戦闘部隊とは別に、アクロバットに専念できる組織を維持させるのは、容易ではない。専門家が見れば、優秀な飛行か未熟かは一目瞭然である。優秀なアクロバットチームは、その国の国力を表し、攻め入ろうと考える国への牽制となるとともに、展示飛行は、国産機のアピールの場ともなる。一方で、近距離での空中戦は、もはや過去のものであり、アクロバットチームは見せ物に過ぎないという見方もある。中、長距離で敵機を探知し、ミサイルで撃ち落とす現代戦では、そのような能力は重視されないというものだ。ただ、自由自在に操縦する技量を備え、いざという時には敵機に負けないという自信を持つことは、いつの時代になっても戦闘機パイロットには必要なことだろう。ブルーインパルス時代に培った技術や経験は、戦闘機パイロットに戻った時に、直接的ではなくても、何かしら、プラスの影響を与えるはずだ。ベースキティ4の概要。さて、アクロバットチームの目的や意義について触れたところで、ブルーインパルスが登場する T4 練習機について、前に解説したことがあるが、その概要を紹介する。本機は、戦闘機パイロットを志す隊員の基本操縦過程で使用される練習機だ。1985年に初飛行し、1988年に運用開始。設計にあたっては、製造時に欠陥があっても、次の検査まで見つけるまでの安全性を確保する損傷許容設計、設計時から運用まで一貫した機体構造の管理を行う ASIP 構造健全性管理計画を採用。また、当時の最先端技術であるキャノピー破砕式の脱出装置、大気中の酸素を抽出してパイロットに供給する気状酸素発生装置、軽くて強度の高い炭素系複合材などを適用している。エンジンについては、専用に設計した小型のターボファンエンジンを採用。これは、軍用としては、T1B 練習機以来のジェットエンジンの開発で559台が量産された。練習機とはいえ、日本にとっては、初の技術を多数取り入れた機体であり、試作段階では、不具合は多少あったものの、量産機へと改修する際、また、運用が開始されてから改修が続けられた。現在は、信頼性、整備性に優れ、素直な操縦特性と良好な運動性を持つ練習機として高く評価され、パイロットの育成に長く使用されている。アクロバット機への改修。T4 練習機が、アクロバット飛行、展示飛行に適しているかを検討するための調査が1989年に実施された。その後、ブルーインパルスへの使用が発表され、1990年に開発を正式決定。1994年8月、ブルーインパルス使用機が完成し、納入。1995年12月22日、T4 によるブルーインパルス第11飛行隊が松島基地に発足した。アクロバット使用機への改修にあたって、艦側からは、アクロ機は、必要最小限の改造に留めるとの方針が示された。安全な飛行ができることが第一であるとして、新技術の開発は、されなかった。1、発煙装置。そこで、まずは、発煙装置の設置箇所が検討された。新たに燃料タンクを設置することは、重量制限の関係から難しい。そこで、過去のアクロバット飛行の演技時間から、必要量は、85ガロン320リットルくらいとなり、ちょうど胴体にあるナンバー3タンクと同じくらいなので、それをスモークオイル用タンクに転用した。あの、白いスモークは、専用のオイルを、エンジンのジェット排気に噴射することで気化され、
すぐに大気で冷却されて凝結し、油の雫がスモークとなってできている。なお、噴射する油の量を取り付け金具で調整することで、スモークの太さは変更ができるという。2、風防の強化。次に、風防の強化が検討された。練習機の場合は、すぐに航空へと上昇するので、鳥と衝突する可能性は低いが、アクロバット飛行は、海上で練習することもあり、鳥が大敵となる。4ポンド 1.8kg の鳥が、時速450ノット、835km で衝突しても貫通、破壊しないように風防は設計された。標準機の風防ガラスは、ストレッチアクリル製で約 11mm であるが、アクロ機は、アクリルとポリカーボネートの四重構造で、厚さは 25.4mm と強化された。また、アーチフレームは、強度の高いチタン鍛造品に変更され、胴体や翼の前縁も強化された。ヘッドアップディスプレイは、衝突時に飛散しないよう、ガラスから樹脂製に変更された。3、ラダーの作動角変更。ラダー、方向舵は、垂直尾翼の後縁についている操縦翼面で、これを動かして、左右に姿勢制御ができる。高速飛行時に、間違えて大きく操作してしまって、垂直尾翼の制限荷重を超えないよう、ラダーリミッターが設置されて制限されている。ブルーインパルスのパイロットによると、デルタロールを1枚の板のように、いかに綺麗に回るかで、パイロットの技量がわかるという。ラダーの角度が足りないと、そのように飛行できないため、ラダーの作動角を広げた。標準機では、低速飛行時に、ラダーの角度を、左右で、各30度、高速飛行時の時速 444km 以上では、左右で各5度に制限されている。アクロ機では、高速時に、左右で各10度に拡大、低速時には各15度、足下げ時には、標準機と同じ各30度に設計されている。4、低高度警報システムの追加。足、フラップが収納された状態で、設定した高度以下になった場合、ヘッドアップディスプレイの表示や警報音などで、パイロットに注意を促す装置が追加された。低高度飛行時の安全性を高めるために追加されたものである。5、コクピット内装備の追加。コクピット内には、アクロバット機として求められる、以下の装備が追加された。低高度警報システム警告灯、スモーク作動灯、ラダーモード表示灯、スモークオイル計、低高度警報システム制御パネル、スモークオイルポンプ制御パネル、飛行時の加速度。このように回収された機体で、観客を魅了する展示飛行が行われるわけだが、その際、ブルーインパルスのパイロットには、最大 6.5G の加速度がかかる。私たちの日常で加速度を感じるのは、車に乗って急発進、急ブレーキをした際に、前後に力がかかる時や、カーブで曲がる際に横に持っていかれるような時だ。または、エレベーターや電車が動き出す時にも感じる。同じ速度でまっすぐ移動する場合は、下向きの重力加速度 1G が作用しているだけだが、速度を変化させたり、進む方向を変えた場合に、その向きと反対に加速度が作用する。アクロ機が一定の遠心力 3G でループする場合は、そのように G がかかる。パイロットの足向きにかかる G に注目して説明する。上昇する場合、重力 1G に加えて、遠心力 3G が同じ方向にかかり、足向きに計 4G がかかる。真上を向いているときは、遠心力 3G と重力 1G で、足向きには 3G がかかる。円の頂上に達し、背面飛行をする際は、遠心力 3G と重力が 1G、足向きには計 2G がかかる。そして、真下を向くときは、遠心力 3G と重力 1G で、足向きには 3G がかかる。このような加速度のうち、特に、体の上下方向にかかる G が、パイロットには、深刻な影響を与える。前後や左右方向の G は、体を鍛えることで対処できるが、下向きに G がかかると、血液が下側に偏り、脳へ血液が送られなくなり、視界が一時的に失ったり、意識を失ったり、中枢神経障害を引き起こす恐れがある。パイロットは、意識を失わないように、両足や下腹部を圧迫する大 G スーツを着た上で、アクロバット飛行時には、さらに、下半身の筋肉に力を入れたり、特殊な呼吸法をすることで G に対応している。ブルーインパルスは、様々な展示飛行をするが、そのうち2つだけを紹介したい。
T4 練習機の高い性能を示すものがバーティカル吸盤8という科目だ。高度300メートルを飛行し、6.5G で引き起こし、背面近くで飛行時に左にハーフロールして、4G で引き起こし、頂点を過ぎると、そのまま降下を始め、水面飛行に戻る手前でハーフロールして背面飛行になり、最初と同じ高度300メートルで、海上を左側に抜けていく。これは、戦闘機の中でも F-15 や F-2 クラスでしかできない飛行で、アフターバーナー、リヒートを持たないにもかかわらず、T4 には実施できる。二つ目は、スター&クロスという科目。これは、T4 ならではという科目ではないが、初めての海外、アメリカで展示をした際に披露したものだ。少し時を遡り、1956年、長澤まさる氏は、ネバダ州のネリス空軍基地で、F-86F の操縦を習っていた。その際、彼は、アメリカ空軍のアクロバットチーム、サンダーバーズの演技をじっくりと観察していた。地上を飛び立ち、地上近くの低空をロール、ターンし、豪快にループを描く。自分と機体の限界を見極め、機体の性能を十分に引き出し、緊張の中、各機の呼吸のあった演技に魅了された。後に、長澤氏は、ブルーインパルスの立ち上げに関わり、日本で初めて、ジェット機で低空、宙返りを行っている。その憧れの的であった、サンダーバーズの根拠地であり、戦闘機パイロットの聖地とも言えるネリス空軍基地で、アメリカ空軍創設50周年を記念するエアショーが、1997年に開催された。カナダ、チリ、ブラジルなどのアクロバットチームと共に、ブルーインパルスが招待された。遠くて飛んでいけないため、機体を船で運んできた日本のチームに、地元のテレビ番組で驚きをもって報じられた。4月25日、26日の両日に開催されたエアショーで、ブルーインパルスは、アメリカの国旗にもある星を描く、スター&クロスをクライマックスで披露。砂漠地帯特有の澄み切った青空の中、描かれた星のマークに拍手喝采、会場全体が、どっと湧き上がった。この日のために作られた科目というわけではないが、アメリカ空軍創設50周年を祝う特別な演技のようにも映り、人々の好評を集めた。特に、現地で働いているアジア系の人に好意を持って見られたように感じられ、アジアの隣人が、エアショーの本場で披露した演技に心打たれたのか、中には涙ぐむ人や握手を求めてきた人もいるという。サンダーバーズに憧れを持って誕生したブルーインパルスが、その本拠地で、初めての海外公演を行い、成功を収めた瞬間であった。さて、今回は T4 をアクロバット仕様に改修した機体の変更点、披露する飛行科目について紹介しました。各基地の航空祭や大きなイベントなどで披露され、見たことがある方もいらっしゃるかもしれません。もしも次に見た際に、今回の解説を思い出し、より興味を持って楽しんでいただければ幸いです。最後までご覧くださり、ありがとうございました。